皆さんこんにちは、証券ママです。今日はズッキーニの味噌マヨチーズ焼きを作ります。ズッキーニは最近のお野菜で食べ方に少し迷ったりしますよね。そしたらこのようにするととっても美味しくいただけます。トースターで簡単にできますので、ぜひご覧になって作ってみてください。それでは材料です。まずズッキーニが1本ですね。これね、うちのズッキーニでちょっと太いズッキーニで1本で 300g くらいあります、まあ、普通の市販のズッキーニでしたら小さめの2本くらい使ってください。それからマヨネーズが大さじ1、お味噌も大さじ1、お砂糖が小さじ2、ピザ用チーズが 50g、 あとお塩が適量です。材料は以上です。はい、それではまずズッキーニを切っていきます。ちょっと両端を切り落としていただいて、これ本当にあの太いねズッキーニですよね。そしたらね、このうちのこのズッキーニですと少し太いので、そうですね、半月切りかいちょう切りにします。とりあえず真ん中で切っていただいて、そうですね、ちょっと太いのでね、ちょっと一丁切りに今日はしたいと思います。厚みはそうですね、5ミリから7ミリぐらいの、細いズッキーニでしたらあの半月切りでいいです。はい、こんな感じにね切っていただいたら、これにお塩をします。そうですね、まあ、適当に小さじ2分の1ぐらいでしょうかね、していただいて、はい、そして軽く揉みますね。ズッキーニって意外にねこの水分が多いので、こんな感じでね軽く揉んでいただいて、これで10分ほど置いて水分を出します。はい、こんな感じにね10分ほど経過したら、お水がねこんなにね水分が出ます。ズッキーニってね結構水分あります。はい、そしたらこれをね絞っていきます。手でもいいんですけれど、もうやはりねこういった今日は厚手のねキッチンペーパーで絞っていきます。そしたらですね、調味料ですね、もうグラタン皿のこの中でいいので、調味料ねこれね混ぜてしまいますね。まずねこれね、お味噌とマヨネーズとそれから砂糖はねこれ混ぜてから混ぜます。はい、こんな風に混ぜていただいたら、もうねここに適当にかけてですね、もうこの中で混ぜます。そしてねやはりねあの直接これねあの切ってそのまま焼いてもよかったんですが、やはりどうしてもね水分がね出やすい食材ですので、今日は少しねこう塩もみをしてね水分を絞ってから焼きます。はい、こんな感じに混ぜていただいたら、この上にねピザ用チーズを乗せます。はい、こんな風にチーズを乗せていただいたら、これをトースターでね10分くらい焼いていきます。うちのトースターですと、温度なんですよ、250度で、まあ、チーズが溶けて焦げ目がつけばいいので、だいたい10分くらいだと思います。各お家の、ね、トースターによって調節してくださいね。じゃあトースターで10分焼いてきます。はい、それではねもうね焦げ目がついてきたので、ちょっと早く切り上げて9分焼きました。こんな風にね焦げ目がついてチーズが溶ければ大丈夫です。そしたらお好みで、分量外なんですが、こういった青いパセリとかね、まあ、ネギなんかでもいいですね、小ネギとかねをちょっとパラパラパラっとかけます。
これでズッキーニの味噌マヨチーズ焼きの出来上がりです。とっても美味しそうにできました。はい、それではね、出来上がったのでいただいてみたいと思います。じゃあね、ちょっとね、いただきますね。こんな感じでね、美味しそうです。はい、じゃあね、いただきます。うん、ズッキーニもね、うん、歯ごたえがしっかり残っていて、この味噌とね、少し甘辛い味噌マヨネーズとチーズの相性が良くて、ズッキーニに合ってとっても美味しいです。ズッキーニかね、味が淡白ですのでね、少しお味噌とお砂糖とマヨネーズで少し濃いめのね、あとチーズを乗せてお味付けにすると、これズッキーニにとっても合います。ただね、ちょっとズッキーニをね、最初少しだけね、塩もみしてお水を出してからね、あとは調味料混ぜてチーズ乗せてね、トースターで焼くだけで簡単ですので、ぜひ作ってみてください。ズッキーニもね、今ね、旬でスーパーなんかでもたくさん出回っていると思いますので、食べ方にね、いろいろ迷ったりしますので、こんなものも美味しいので、ぜひ作ってみてください。とっても美味しくできました。ごちそうさまでした。最後までご覧いただきありがとうございました。他にもズッキーニを使ったレシピの動画もありますので、よろしければ概要欄に貼っておくのでご覧ください。それでは皆様、また次の動画でお会いしましょう。証券ママでした。